はい、皆さんこんにちは、西です。今日はですね、鉄道日本路線旅霊山電車編をやっていきたいと思います。区間走行ですね。はい、鞍馬線ですね。で、これをやればいいのか。鞍馬線はちょっと時間かかる、40分ぐらいかかるのかな。はい、じゃあ鞍馬からね、出町柳、ここからです。決定 A。 何ボタン押したんだろう。久しぶりだな、これ。これダウンロード版なんですよ。で、ゴールデンウィークに買ったんですよね。確かね、2500円ぐらいでダウンロードできる。いつもだったら6000円ぐらいするのかな。それがなんかゴールデンウィークで、ダウンロードセールでね。あれ、視点どうやんガイドオフ。どうやってやんだっけ。これでいいか。はい、じゃあ出発進行。こっちか。はい、行けます。いまいちなんか操作がわかんない。まあこれぐらいか。ああ、ダメ。速度超過。結構限定食らってんの。これぐらいでいいの。で、敵が ZL か。もうスピード上がるね。で、速度超過結構厳しいね。あと 700m。 なあ、これがな、これも電子ブレーキなの。何なのか分かんないね。でもプレステ4版にさ、マスコンの下にこういうブレーキなかった気がするんだよ。制限60、制限40。スピード上がんだよ。また、あれかな。また速度超過になっちゃう。結構ね、下り勾配大きいんで、結構ね、速度超過で15秒ぐらい引っ張れたんや。結構難しいな。上りと下りでさ、全然難易度が違うとかあるからね、普通にね。でも実感があるなぁ。あんまり早く行くもんでもないんだね。わ、人たくさんいるね。あのさ、電車で合流上辺の江ノ電もさ、鎌倉から藤沢と藤沢から鎌倉で全然難易度違うから。あ、ちゃんと鏡に映ってる。で、このまま行けば。ああ、0センチ。これはランク S じゃないですか。すごい。あんだけ減点食らったのに。こっちか。で、確かね、藤沢から鎌倉は簡単なんだけど、鎌倉から藤沢は難しいんじゃなかったかな。全然ね、上り下りで難易度が全然違って、確か電車で合流上辺の江ノ電だった気がするんで。
制限30歩。電車で交流上辺もやってないね。1年ぐらいやってないかな。なんかあれもデラックスエンディング出しちゃうとさ、なんかもう目標がないよね。まあまたゲームデータリセットしてね、やればいいんでしょうけど。二戸ってあったけどね。二戸。ああ、正常。ああ、いい踏切の音だね。七戸とはだって駅があるんだよね、新幹線に。あれは七戸でも、あの南部中間鉄道っていうレールバスだっけ、あれは七戸とはだから、その南部中間鉄道の七戸って歩くとなんか40分ぐらいかかるって聞いたんだよね。タクシーで行くと10分とかって聞いたんだよな。まあこれぐらいでいいんじゃないかなーって。まあ写真撮っていいですね。ああちょっとやばいな。あ、これこんぐらいだったらいいんじゃないですか。おぉ、ロンクエストだってすげえ。はい、閉じ目で出発進行。ジェフ市原。ああ。制限30。まあ知らない駅がね多いからね。市原って言われてもね、ジェフ市原しかないし、死ぬ分かんない言えないし。またこのこれでスピード落ちるのか、このねマスコの下の今の黄色の2って何なのか分かんないけど、もみじのトンネル制限40。ずっと気に入って言ってる。お、トンネル。いや、野球見に行ってたんですよ、さっき。2軍の試合見に行っててね、その次、まあ、ご飯食べましてですね。このゲームですよ。やっぱ眠くなりますよね。あれ、なんか1分近く、時間あるの？終わったな。時間潰すしかない。あ、これがちょっと早くつけすぎちゃうね。これまた難しいね。はい、市原。今上り勾配だからあれなんだね。スピードがどうしても落ちちゃうんだ。
それでちょっと時間つぶし。これでちょっと時間つぶすの大変だな。おう、ちょっと早いか。ランク A だな、これは。やっぱり。出待ち柳まで行かなきゃいけない。あと何行けんの？わぁ、眠いな。はい。出発進行。ゲーム実況者とかってね、なかなか大変な仕事で、大変な仕事っていうか、眠くなったら大変だよな。ひたすらペラペラ喋んないといけないっていうね、ゲームやりながら喋るっていうのはね、ほんと簡単なことのように思えるかもしれないんですけどね、結構難しいよね。これでさ、登録者100万人とかでね、ゲームライブ配信人気ある人はすごいなって思いますね。お、制限50。制限50出るのかな、そもそも。50キロ。そんな出せる区間ないよね。まだ1分近くあるもんな。だから急ぎすぎなんだね。430m。 あと1分近くも時間あるんじゃないか。ああ、一応ってなって。ちょっと寝てましたね、今。まあ、でもこれで時間潰せたんじゃない。あ、電車止まってる。製品40。今、しっかり寝したね。しっかりってまあ、4、5秒だけどね。その4、5秒が大きいんだよね。よく睡魔に襲われてさ、オーバーランとかでニュースになるけどね。まあ、その気持ちがよくわかります。あ、ちょっと遅れてんな、やっぱり。あらららら、これは、ランク B なんです。失敗した。はい、出発進行。あれ？よくわかんないな。もう操作間違っちゃうんだよな。専用コントローラーだったら全然ね、気にならないの。間違いようがないの。あ、この踏切。時間十分余ってるからね。これぐらいでいいと思うんだよね。京都聖火台前。なんか賢そうな名前の学校で、京都聖火台前。
京都なんだね。まあそれは永山電車だから、ね、まあこれちょっと実感がな、これぐらいにして、あと40秒あり、まあこれでこのまま行けば4、あら時間はね、時間はある、あ10秒早く、はい、A だな、え B なんだ、7センチで止まっても厳しいね、次は昨日ですね。はい、これでまたこれ下り勾配だからスピード上がるね。やっぱスピード上がるよ絶対これ、このまま出せ出したら40キロぐらいまで行っちゃうんや。2両編成、まあいろんな車両が走ってるよね、320m、 あと1分、ちょっと早い気もするんだけど、ゆっくり行ってんだけどね、いやもう汐留はじめさんも再生回数やばいってなんか自分でコミュニティで言ってたしね、結構ね、汐留はじめさんって結構再生回数取れる人だからさ、そんなに困ってないのかなっても思ったんだけど、もしかしたら目標が 高すぎてなんか達成できなくて落ち込んでるだけかもしれませんしね。岩倉、ああ岩倉高校ってあれ東京にあるんだね、あのスーツさんが通ってた鉄道の専門学校、鉄道の学校って言うんですかね、専門学校じゃないよ、だ電車の運転手さんの卵の集まりって、まあみんながみんな運転手になるとは限らないけどね、目指してる方向は違うのかもしれないけど、岩倉高校の岩倉ではないっていう、やべちょっとぼっとしてたな、えあと1分近くもあるよマジで、
あと40秒。結構ね、スピード落ちるんだよね。うわー、まだ時間あるな。はい。あ、あらら。1.2 センチオーバーラン。なんか今度 C、だんだんひどくない ?B、B、B って言って C で。なんか今 BB ダンスっていう曲が流行ってるよね。結構限定されてんの。はい。あ、非常ブレーキつく。むずくねえか。あ、そっか、ブレーキかけながらマスコン入れると異常運転になっちゃうの。これは眠くなりますよ。まあ、電車の運転手さんがね、よくニュースでね、睡魔に襲われて通過しちゃったとかって聞くけど、その気持ちがね、痛いほどわかります。ああ、またやっちゃった。72センチ。5秒遅れ。B じゃない?あ、全然 S とか取れてないね。宝ヶ池。はい、出発の進行。宝ヶ池。やっぱね、専用コントローラーってさ、ワンハンドルじゃん。で、ただマスコン入れたり、切ったり、ブレーキかけたりって、シンプルだからさ、これ結構ボタンを覚えなきゃいい。ボタンの位置でつい間違って押しちゃったりするから。結構なもんですよ。おお、結構スピード上がってんの。いつの間にかスピード上がるからびっくりするの。チェックポイント。チェックポイントって言われてる。なんかプレステ2の方が楽だった。あ、プレステ4の映像電車編の方がなんかいいような気がする。このスイッチ版のさ、閉山電車ってとっくの前に発売してたんだよね。その4、5年後にあのプレステ4で閉山電車編が出たんだよね。ああ、若干ちょっとじゃあスピード上げます。制限60。制限60じゃん。制限40でもないっけ。まだ
横断歩道に人は歩いてる人いる。11、19、36センチ。ねえ、 B なんだ。なかなか取れないもんだね。中学院。出発進行。ちょっとでも目つぶったままだと起きなくなっちゃう。この辺でしょ。制限60。キーっていう音がするんですね。おお、500m。信号60。信号60じゃないと。ああ、いろんな電車走ってくるね、これ。40km。ちょっと速いか。まあ、このぐらいでいいでしょ。なんか電車でこう新幹線編やってるみたいな。まあ、この辺であと15秒。ああ、でもぴったり。ぴったりでもないけど。あら、これランク A だ。ダメだ、目つぶっちゃうともう、寝ちゃうわ。はい、出発進行。やっぱマリオカートみたいに激しいやつじゃないとダメだ。こういうのんびりゲームはやっぱりね、あまり前日寝れなかった日の次の日にやると大変なことになる。1時落ちか。1に乗るか。1っていうね、数字ね。プロ野球で監督やられた野村克也さんもね、1の哲学を大事に言ってね。まあ野球だとワンストライクとかね、初球とか初回とかね、1回の表とか、ワンストライクとかね、そういうなんか1の哲学をね、大事にしなさいみたいなことが書かれてましたけどね。あ、やべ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 、まあね、時間潰すのはちょっとね、つらい。結構ね、ちょっとブレーキかかっただけで結構ピーっていくもんだ。9、5、4、3。なんか B だな、あれで。厳しいね。
茶山。あ、間違えた。これなんだよ。でさ、マスコンの下のブレーキなんとかオフにできないもんかね。これぐらいか。40キロでいいよね。さて茶山。あ、もう時間ですか。もう時間というか息ですか。もう運転操作見ていただければ分かる通りですね、本当下手なんです。本当眠いんですね。こんな眠いことあんだろうか。やっぱりまあこれぐらいのスピードでいいんじゃない、ちょうどいいんじゃないかなって。OK。 これもいいでしょ。これ S じゃなかったらどうすんの。もう最後の最後じゃないけど後半ね。まだあるのかな。ああ元田中、いやなんだっけ、柳町なんじゃないけど、柳町じゃなくてどこだっけ、そこまでね、柳ってつくんじゃなかったっけ。つらいよ。どうでしょう、時間はね、やっぱり余っちゃうんだよね。おーっと、危ね危ね、眠けちゃうな。ほんと眠いですね、これは。眠いときはね、寝た方がいいですね。OK。 おー、ロング S だ。なんか、後半なんか S 取ってる。あ、出町柳か。柳町じゃない。柳町さんってソフトバンクにいるよ。おっと、なんか最後制限15とかあるよ。あ、だんだんスピード上がってきた。何にスピード上がってきてよ。あと20キロ、あと500メートル。制限15とかあるんだよね。
途中で制限15がある。でもまだ1分近く、1分20秒近くあるから、こんなに寝ながらゲームやったのも珍しいなって。何回かあったけど、こんなあからさまに眠くなることはなかったの。だからもうゲーム、今ゲームやめて早く寝なさいって話なの。ほら、ソックスチョーク。制限15っていうのもあって、制限10っていうのもあってな気がするんだよ。しようか。まあまあ時間も。まあこのぐらいで。あと。あ、いいね。まあちょっとほぼ居眠り運転でしたけどね、なんとか全区間終わったんでね。はい、この辺で終わりにしたいと思います。ありがとうございました。